トモさん、おはようございます。おはようございます、いやー今日は朝早くから、お疲れ様でございます。お疲れ様でございます、と言ってもですね、9時なんですけれども今日はちょっとね、肌寒い感じなんですが、ここのところね、ずっとちょっとクリスマスのイルミネーション関係をね、お伝えしてきたんですけど、それももう終止符を打ち、はい、いよいよね、通常の散策という形にしたいと思うんですけれども、サクトモチャンネルですねえ、佐川さん、え、僕たちついに2周年を迎えました。もうそんなに経ちますか？え、2年前の今頃ですか？じゃあ、そうです。あのビッグベンどうなってるみたいな1本目からもう2周年ですよ。 あっという間ですね月が経つというのは。いや、2年間、うん、いや、もうトモさんありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます、そしてね、なんといってもご視聴者の皆さん、はい、2年もお付き合いいただいている方も多いかと思いますし、途中からね、新たにご参加いただいている方もたくさんいらっしゃると思いますけれども、本当にね、皆さんのおかげでここまでやってこれたと思っておりますので、はい、ぜひともこれからも末永く私たちが頑張れる間やっていきたいと思っておりますので、どっちが頑張れる間って俺の方がね、ダウンしそうなんですけど、ね、いやー、それは分からないですよこれからも頑張っていきたいと思いますので、末永くお付き合いいただけたらと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということでですね、ね、2周年、そっか、2周年ってなるとちょうどいいかもしれないですね、今日ね、うん、実はね、今まで僕の中ではすでにやっただろうという気持ちでいたんですけども、トモさんから一言、あそこやってないですよねって一言もらったのがねなんと、有名なところ、はい、有名どころまでやってなかったというのにね、気がつきまして、うん、そこにね、今日はやってきました。2周年にふさわしいね。そうですね、ここはね、はい、ということで、どこにいるかと言いますと、現在私が立っているところは地下鉄の駅、こちらセントジョーンズウッドステーション、はい、地下鉄ジュビリー線のセントジョーンズウッドという駅のところにおります、もうこれを聞いただけで、え、もしやと思われる方もいらっしゃるかもしれません。これからですね、私たち、あの世界で一番有名な横断歩道に向かっていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ブラ散歩、はい、ということでですね、駅前もう早速始まるんですけれども、駅前にですね、なんとここカフェがあるんですね。その名もヘルタースケルター、窓ガラスにはどうもビートルズの4人が顔を出しているというね、うん、そういうところで、ここコーヒーショップなんですよ、はい、コーヒーショップ兼雑貨売ってるんですね、うん、なのでちょっとなんか飲みたくない？朝の一杯行きますか？朝の一杯行きますか、うん、じゃあちょっとコーヒーを買おうかな、うん、はい、トムさん何にする？ブラックコーヒー。そうですね。モーニング。 So can we get a アメリカーノでいいの？うん、ワンアメリカーノ and ワンラテ please。 どうした？なんかもうここから駅からテンション上がるビートルズの雑貨で、うん、基本正規で売られているものがほとんどですね。モノポリーなんかもあるんだね、うん、ビートルズのね、うん、どれ？ OK。さあ、これ、うん、このポスターこれがあの有名な、ほら、ここがプレジデントホテルよ。あ、はい、あのロイ、ラッセルスクエアの、うん、で彼らがリバプールから出てきたばっかの時に最初に住んだのがスローンスクエアにあるホテルなんですよね、うん、その後にここのプレジデントホテルに住んで、その後メイフェアにある近くか、ボンドストリートかと、うん、マリボン、あ、違う、マーブルアーチの間にある、ところに引っ越すんですけどね、うん、まあ、そこも4ヶ月ぐらいしか住まなかったのかな、もうファンが押しかけちゃったんで、うん、
じゃあ見事に僕はラテ、トムさんはアメリカのブラック、いただきたいと思います。あ、うん、美味しいね。うん、どう？美味しい、ね、すごいコーヒーのコクがすごいね、うん、これあのさECC エレクトリックコーヒー、なんか聞いたことない会社なんだけど、あの黄色いパッケージ、そうね、買えるんだね、コーヒーもね。なかなかいいじゃないですか。はい、じゃあここからちょっとその目的地へ歩いてってみますか。うん、じゃあこれをですね、まあ駅が右手に今見えますけれど、駅の正面を出てくるとすぐ信号なんで、この信号をあっちへ行くんですね。はい、これ左にまっすぐ行くとさ、リージェンスパークの方に行く通りね、ここからバス使ってね、リージェンスパークの方やベーカーストリートに出ますね。行きますか。いや、朝のコーヒーいいね。なんか清々しい一日の始まりって感じじゃない。なんでそれ横目でコーヒーいるわけ。へえじゃない。でこのセントジョーンズウッドのこの辺りって、結構日本人の方もね、住んでる方いてね、そうですね、出向で駐在でいらっしゃってる方とかが結構この辺に住んでたりして、まあ高級住宅街ですよね、この辺りね。で実はね、全然関係ない話なんだけど、関係なくないんだけど、まあこの近くに、まあ、ポール・マッカートニーは家を持ってるわけです。はい、でまあまだ彼は若干20代でその家を買うんですけどね、で今もまだ持ってて、で意外とロンドンで仕事がある時に泊まってるらしいっていう話もあるし、と泊まってるみたいだし、あとは息子さんの、そう、息子さんがこう使ったりとかしてるらしいんですけども、すごい通りなのよ、すごい大きな家ばっかが並んでる通りなのね。まあいいとこ目つけたよね、若い割にはさ。でそこ買って、で今いくらぐらいになってんのかなと思って、ちょっと不動産チェックするの好きだからさ、チェックしてみたわけよ。でチェックしたら、ちょうど同じ家の作りが3軒並んでるのね、でその1軒が2020年ぐらいに売れてるのかな、売れてて、で間取りを見たらみんな3軒とも同じような話になってるから、あ、じゃあ同じぐらいの価格なんだろうなと思って価格調べたら、なんと日本円でさ35億円。わお。そんな家がこんなところに点在してるわけよ。いやー、びっくりしちゃってさ。まあそれはまずどうでもいい話なんだけどね。まあビートルズがねデビューしたのは1962年、で彼らってさ実質活動したのって7年半ぐらいなのよね、まあもう後半は仲たがいになっちゃってたんだけれども、最後の方はでもさ7年半しか活動してないのに、ビートルズとしてね、活動してないのに、いまだにさその今から行く横断歩道なんか若い子なんかも来てるんだよね。そうですね。だから本当に時代を超えたさ世界的アーティストだよね、ビートルズって。まあ名曲多いもんね、誰もが聞いたことある曲いっぱいあるし。だからいまだにそうだから、まあこの先こんな言い方したらいけないのかもしれないけれども、ポール・マッカートニーとかね、リンゴ・スターがいずれこの世を去った後でも、ずっと聞き継がれていく、歌い継がれていく歌なんだろう ね、 そうでしょうね、ビートルズってね。まあそういうアーティストたくさんいるだろうけど、他にもやっぱビートルズを超えられる人たちってそんな簡単にいないんじゃないかなと。だって彼らだってもともとこうアイドルっぽく売り出ししてたもんね、最初ね。あ、そうなんですか。なんかこうファッションやヘアスタイル決められちゃってさ。
まあ、最後はね自由になってってるけど、いや大きい家が多いね本当、うん、でこれやっぱブループラーク結構多くってね、うん、やっぱ著名人の方がたくさん住まわれている家が多いんでしょうね、住まわれていた、うん、さあなんで私たちはそんな慌てないでもいいのにこの9時ぐらいにここに来たかというと、うん、今日土曜日なんですよね、はい、これがさ、まあ、平日もそうなんですけども、お昼近くなっていくとどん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 人が増えてって横断歩道のとこ人だらけになっちゃうのね。もうそんな戻りましたか。戻りましたよ、もうすっかり。なのでやっぱりね今の時間がまあ狙い目ではあるんですよね。それでもお、それでも人いますよみんなの思い出写真展、クイーンが録音したロックフィールドの帰りに立ち寄ったコッツウォルズのカッスルクーム、美しいマナーハウスの一枚ですよね。あの時はご一緒させていただき実に楽しいひとときでした。またのとへお待ちしております。ハッシュタグサクトモガでツイッターにご投稿ください。さあトモさん、やってまいりました。あちらにアビーロードという看板が見えますでしょうか、うん、こちらがこのアビーロードに通りになりますけれども、まあ、世界一有名な横断歩道と言われているもので、横断歩道としては、何保存横断歩道として認可されたものなんですよね、うん、で今このぐらいの人じゃないですか、うん、本当にこの後お昼に向けて、うん、バンバン増えて横断歩道通りたい人たちでいっぱいになっていっちゃうんですよ、うん、で横断歩道って歩行者優先じゃないですか、はい、だから車が止まってくれちゃうんですよね、うん、でみんな車がいない状態で写真を撮りたいのに車わざわざ止まってくれちゃうから行ってくれ行ってくれって感じなんですよ、ね、待ってる人たち、うん、でも法規制上車止まらなくちゃいけないから、まあね、あの昼間の平日なんか大渋滞する。まあそうですね、ごめんなさいね、ここはね。そんな横断歩道で、ビートルズが撮影を行ったのが、1969年8月8日、午前中ですね。あそこの横断歩道をね3往復したらしいですよ、うん、3回だからね、右行く写真が3枚左行く写真が3枚撮られてますね、うん、でそんな中で一番手足がみんな揃ってるっていう写真が選ばれて、あのアビーロードのジャケットになった、うん、で1969年なんで、それの、50年後、うん、1919年、うん、そうだね、あごめんなさい、2019年の8月8日にここで50周年の大きなイベントが行われた。ああ、はいはい、うんうん、もうここ人だかりね人いっぱいになっちゃって、その時にね一つ変わったことがあるんですよ。横断歩道の手前にマンホールがあって、うん、そのマンホールがビートルズマンホールに変わったんですよ、うん、知ってた？はい。お、すごいじゃない。もちろんですよ。ちょっとビートルズマンホール取りに行ってみない？はい、はい、まあちょっと危ないんでね、車が来ていないタイミングでお、今チャンスですよ、今チャンス、これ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 がうまく映るかな、うん、うん、ビートルズマンホールですね。あれね、意外と気がついてない人多くてせっかく来たらぜひね、ビートルズマンホールここを歩いてる画像を撮るだけじゃなくて、うん、ビートルズマンホールも撮っていただけたらと思います、うん、じゃあその世界一有名な横断歩道、あのねこの景色って、うん、その撮影当時からほぼ変わってないんですよ。唯一変わったのは、うん、あの道交法の関係で、うん、横断歩道がありますよっていうマークのギザギザだけジグザグがね、ついちゃったんですよね、うん、それ以外はね基本景色変わっていないと、うん、ポール・マッカートニーもさ、あれ以降ソロでやりながらちょっとここで写真撮ったりとかのね、うん、ものもジャケットだったかな、ありますよね。じゃあこのアビーロードの有名な横断歩道を渡って、あ、やってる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 嬉しそう渡って
アビーロードスタジオ行ってみますか。はい、はい、でも向こうから佐久間さんに歩いてきてほしいな。向こうから、うん、あ、じゃあ行ってくるわ。行きます。Thank you. さあ、私のアビーロードジャケットいかがでしたでしょうか。という感じで、せっかくなんで、はい、アビーロードスタジオの方に行ってみましょう。まあ、アビーロードスタジオはもともと EMI スタジオっていう名前で作られたんですけれども、うん、作られたのが1931年だったかな、多分、うん。だから今からもう100年ぐらい経つんだね、もうすぐね。こちらアビーロードスタジオ、残念ながら一般の人は入れないんですけれども、うん、あのなんかねちっちゃいように見えるじゃない、はい、でもこれ結構奥が深くって、うん、このね真裏にあるちょっとちっちゃいスタジオがね、あのスタジオ1、うん、第一スタジオで入って右奥に第二スタジオっていうのがあって、そこがもうビートルズが専用で使ったところ、うん、でさらに入って第一の奥がオーケストラとかも使える、第三スタジオですね、うん、でビートルズはもうほとんどの彼らが作った200曲ちょっとの曲をほとんどがここで録音されていると、うん、一部が違うところなんですけどね、いうところで最初ねこけら落とししたのがね、あの威風堂々っていう曲でオーケストラのこけら落としがあって、そこからずっと使われて、もう今有名人がねいっぱい使って、日本の有名人なんかもここでね、うん、録音したりなんかしてますね。昔はあの EMI 所属の人間じゃないと使えなかったんですけども、うん、今はお金さえ払えば誰でも使えるようになってるんで、皆さんもいかがですかみたいなねそんな感じなんですけど、でここは面白いのが、うん、これよ、そっちの方行くとあるんだけど、これがねみんないたずら書きしてくんですよ、うん、まあ、いたずら書きっていうのも失礼な言い方だけど、まあ来ましたよね。で残念ながらね、これね3ヶ月に1回は上乗りされちゃうんですね、うん、白くね。だから毎回されてる。これまあ量的にはねそんなにまだ、そうですね、うん、消したばっかりかな。うん、サクトモチャンネルも来たからサインしてくお願いします、ちょっとこっち風もいいかな、この辺どうせ上書きされちゃうからさ、うん、いたずら書きしてるわけじゃないよって、あの不法なことやってるわけじゃないですからね、はい、この辺しようかな。そんな水だね。大丈夫です、ほらなんかインク出ないんですけどちょっとここでさ、うん、どう三条って、なんか昭和ですね。昭和、そう昭和。でもちょっとこう全然ほら音楽家だから、トムさんさ音符書いてるしね、すごいインクが薄いんですけど。そうこれもねまた3ヶ月後に消えてしまうと、うん、まあ3ヶ月後かわかんないけど、うん、みんなね自分が来たのを。いやちょっとさ、うん、すごい人になってきたね、いいタイミングだったね、ちょうど。でほらあんなに若い子たちがやるわけですよ、うん、だから本当に世代を超えてるよね、うん、アーティストとして。知っててやってんのか知っててやってないのか分かんないさあそんなですね最後に、うん、まあアビーロードスタジオ、ここでねあのビートルズはたくさんの名曲を、録音していったんですけれども、ぜひここまで来たらちょっと残念ながらお店の中は撮影できないんですけれども、今日今まだ開いてないのね、うん、この脇ここに入ったところがアビーロードショップになってるんですよ、うん、でアビーロードのこのスタジオが、オリジナルでデザインして作っている雑貨が売っているショップなんですね、うん、はい、で本当にデザイン優れてるんですよ、うん、いいものがたくさん並んでて、それ以外にアビーロードのスタジオ関連、あとはもちろんビートルズを題材にした雑貨なんかもたくさん並んでいて、オリジナルのビートルズ雑貨なんかが売ってるんで、ぜひねここでお土産、自分へのお土産でもビートルズ好きの方へのお土産でもいいので、まあ、基本的に年中やってますが、うん、9時半から
だから、まあ、文字書くんでしょうね、なのでぜひこちらで、ちなみにこちらカードオンリーです、はい、ちょっとさあ何の音かというとね、ゴミ収集車が後ろを通ったという、道路の掃除機、ね、やっぱりね、はい、美しさを保たなければいけない横断歩道の場所なので掃除をしておりました。ということでですね、今日はこの辺りにしたいと思います。チャンネル登録、グッド評価の方いただけたらと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、ここでね、ラーラミドゥ、あ、引っかかっちゃうこれ案件引っかかんない、そんなに、うん、音程取れてないんで大丈夫です。ということで、この辺で終わりにしたいと思います。はい、ではでは、ぜひアビロード来てください。さよなら。自分でやりだしましたか今日ちょっと絶対振られる前にやっとこうと思ったから